チャンネル。ソフトバンクリーグ優勝おめでとうございます。圧倒的だったね。もう強かった。え、今年優勝予想どうですか、パ・リーグ。ソフトバンク。本当？本当です、本当です。俺は2位予想、はい、1位ロッテだったから、うん、まあ半分当たったようなもんなんでね。え、半分半分当たったようなもんじゃん、2位は。あ、2位はね、あ、惜しかったですね、うん、惜しかったですね。ソフトバンクない1位っす。ほんま？はい。まあ半分ね、半分。まあでももう圧倒的だったね。うん、開幕当初、まあ心配事といえば、うん、先発モイネロがどうなっていくのかっていうところで、うん、まあ最初はね5回だったり球数だったりで早めの降板あったけども、もうね9回もしっかり投げ切ってるし、うん、防御率もね1点台っていうところで、うん、しっかり先発の。はい、ローテーションの柱を支えてね、うん、でも有原も今年は1年間ねしっかり活躍もできて、はい、まあ、いい感じだったね。ね、2桁勝利もいってますし、うん、でなんて言ってもスチュワート・ジュニアね、はい、今年は本当にホームの安定もあって、うん、1年間ねしっかり支えて、自滅もなかったしね今までみたいにね、うん、本当にいいピッチングで、まだね、うん、今の世界は、はい、もう今の世界は優勝してますけど、うん、はい、今の世界はあ、こっちはねまだあのスチュワートジーニア発祥なんで、はい、まあでも10勝はいきそうやんな、うん、このままいけばね、はい、うん、でまあね、あの他、まあ、大津も前半良かったりもしながらね、はい、あと大関もね、はい、まあ、10勝ギリギリのラインかなっていうところはあるけども、うん、まあリリーフもね、はい、あの左モイネロがいなくなってどうなるのかなっていうところでヘルナンデス、うん、入ってきてね、開幕からの毎試合三振、はい、記録も作ったり、うん、で松本も良かったね、うん、まあ、オスナがいなくなってちょっとバタついたけどね、うん、リリーフ陣はね結構若手が出てきたりっていうのもありましたね。そうだから今年はまあ投手陣もね、うん、そうだけども野手陣も含めて、うん、まあ、怪我人は出たけども、はい、そこを若手がしっかり、うん、去年はやっぱりね、うん、怪我人出た後の若手が支えきれなかったね、はい、だ去年だったらリチャードとか、うん、ね、あとは野村大樹だったりとか、うん、井上とかね、井上とか、うん、ね、栗原怪我しましたとかね、はい、なったところで、うん、誰も支えきれなかったところが、うん、最後ねこのクライマックスシリーズ争いが激化することになったけども、はい、うん、でもやっぱ今年は山川選手の加入が大きいんじゃないですか。大きいね。でも6月ホームランゼロだからね、うん、でしたね。あれが逆にびっくりだね、うん、あとはねセカンドも牧原が始まって怪我してメモリーになって、うん、メモリーも怪我した広瀬がね、うん、頑張ったりとか、はい、あとあの外野もね柳田いなくなったけど、うん、正樹がね、頑張ったり、あと佐藤直樹もね、うん、育成から急遽上がってきてね、はい、まあ、数字としては寂しいもあるけどね、いい形の、チームの、戦力にはなれたし、あと川村ね、はい、っていうところの新戦力、うん、もう非常に出てきたのは大きかったね、うん、で柳町正樹がもう一本立ちね、はい、できるようになったし、近藤選手もやっぱりもう安定の成績ですしね。ウォーカーがね、うん、まあ、来年もいるらしいからね。あ、そうなんですね。だから2年契約らしいんだ。へー、なんか聞いた話によるとね、うん、だから来年もいるかもわかんないけども、はい、ね、で、シュートを置いて、うん、ね、で今宮も今年頑張ってるからね、はい、で川瀬もいい形になって、柳田選手結構早い段階で離脱しましたけど、そう感じさせないぐらい圧倒的に、うん、だからそこが強かったね。やっぱ例年はやっぱり主力がいなくなった時にいなさをやっぱ感じさせちゃうけど、はい、今年は感じさせなかったから、うん、これでクライマックス日本シリーズで柳田がもう打つのは打ってるらしいんだよね、うん、だからまあ DH で入ったりとか、はい、まあ、走るのがどこまでかも分かんないから、うん、まあ、DH で入っちゃうと、うん、ね、キャッチャー甲斐、ファースト山川、うん、でセカンド牧原で、サード栗原、ショート今宮、はい、レフト近藤、センターライトが、まあ、シュート柳町正樹でどうなるかっていうところと、うん、DH 柳田だから、はい、えぐいね、うん、もうなんかカチッてね、うん、打線もね、はい、だってほぼほぼね、みんな知ってるかどうか分かんないけど、はい、ダウンズ知ってる、あの背番号4番でコロンビア出身の外国人ね、ジータンでしょ、うん、ジータンって言うじゃん。7月末に加入したんですか、ジータン。そうでしょ、うん、ダウンズ、バックアップでしょ、うん、うん、顔ないけど、おなびに俺もよくわかんないジーターダウンズって言うんですよ。ジーターって言うの、もうこのジーターやってきたよなと思ったら、違うジーター、ジーターおかしなことなんですよ、バックアップって感じなんで、うん、あのジーター来るわけないだろう。クイズなんですよ、もう引退してるって。もう年齢がだって個人成績も今首位打者がね、うん、近藤3割1分1厘ね、はい、でホームラン王が山川30本、うん、2位近藤19本、はい、で打点王が、山川87、うん、ね、で防御率1位がソフトバンクモイネロ、うん、ね、
で勝利数1位が11勝で有原、はい、もうあの主要タイトルほぼソフトバンク、はい、まあ強いて言ったらもうちょっと早く優勝するかなと思ったけどね、ちょっと足踏みしてるんですよね最後、ちょっとね苦しかったね、うん、はい、もうちょっともう俺ぶっちゃけ9月頭か8月中に優勝するんちゃうかって思ったけど、うん、はい、うん、ちょっと足踏みしたね、まあ、日本ハムがねちょっと負けなかったっていうのもあるし、うん、はい、うん、オスナがいなくなって、うん、で後ろがバタついちゃって、はい、で松本もいなくなっちゃって、うん、今もうヘルナンデス、杉山とかで頑張ってるから、うん、そういったところちょっと投手陣の疲れがね、はい、終盤見えてきたかなっていうところもあるけども、逆にここでリフレッシュして、うん、クライマックスに行けば、はい、っていうところはね、うん、十分休養の中ではあるんで、はい、まあでもずっと強かったなっていうね、そうですね、もう何月7月で優勝するなって思ってるな。みんな言ってましたね、うん、だから勝負はね、うん、俺はもう勝負はこの7月の、うん、あのオールスター明けやと思ってる、ね、これね、ここがもう勝負のオリックス、楽天、日本ハム、ロッテ、うん、ここがもう俺はもう山やと思ってたから、はい、そこにあの全カード勝ち越しです、うん、これでもうほぼ決まったね、うん、正直ね、まあ、ここが多分この1年間でいうと、うん、このオールスター系12試合、うん、12試合で9勝3敗だから、うん、すごい、うん、それはすごい、ここが俺はポイントだったと、うん、でもホークスの福岡の解説者の人も喜んでんちゃう、そうですね、仕事が増えるっつって、うん、こっからファイナルのね、うん、CS もあるしね、はい、このまま日本シリーズいければね、うん、っていうのもあるからね、はい、うん、まあ、でも小久保監督もね就任初年度で、ね、うん、優勝っていうすごいです、うん、これは青学の時代ですよ、うん、はい、アマチュア野球も青学で、ホークスの高知人やっぱみんな青学多いですもんね、うん、そうだね、この間ね調べた、うん、これも使うか分からないですけど、うん、ちょっとあ、みんな青学だだって奈良原さんも青学やからな、はい、奈良原さん青学でした、うん、はい、青学の時代ですね、青学の時代ですよ、だってあの、うん、ロッテも井口さん監督の時は青学の人ばっかりだったもん、あ、やっぱそうですか、うん、やっぱりみんな縦と横のつながりで、うん、あの人事は揃えるから、うん、やりやすいのが一番ですからね、そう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 、うん、見てみる、うん、清水正臣さんでしょ、2軍だけどね、うん、奈良原さんね、奈良原さん、倉野さんね、川越さんね、はい、そんないないんじゃん、そこまで一軍だけで言うと倉野さんと清水正臣さんだけじゃん、だから2人じゃん、だからこう慶応と青学の時代なんですよ、選手の慶応、頭を青学で今帝京の時代やで、今いいです、ソフトバンクで見たら今年慶応ブームやったじゃないですか、うん、慶応ブームだった、慶応ね、首脳陣は青学、青学ブーム、じゃプロ野球界はどこブーム、え、もうどこなんだろう、プロ野球は PL ブームでしょ、おらんでも、中川しかおらんでも、ああ、プロ野球ね、現役ね、でも監督はね、確かに PL 選手が多いですからね、やっぱり PL 出身の、うん、でも PL 出身者って監督めっちゃ少ないの、うん、そうなんですか、尾花さんが一番最初でしょ、尾花さん、うん、で平石、はい、で、今江和夫さんでしょ、うん、辰巳さん、辰巳さん、はい、で今、多分今期が同時に3人 PL だったんですよ、あ、まあ、その世代がいい感じで来たんじゃん、うん、ね、うん、だからもうあと10年ぐらいしたら大阪桐蔭ブームになるんちゃう、かもしれない、ありますね、うん、何の話やねん、これソフトバンクのね、そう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 、優勝動画ですから、まあでも圧倒的だったね、うん、うん、で今年はやっぱりその怪我人してもね、この育成も含めた下からの下ね、座左衛も良かったし、はい、モイネロの先発転向もねハマったし、はい、でまあ大関とかね、うん、まあ強いて言ったらあの各年で活躍する東山はね、うん、今年はちょっと予想通りではなかったのはそこかなっていうところもあるけども、うん、はい、まあ大津とかね、うん、若手も頑張ったし、はい、そういった意味ではね、うん、この若手からベテランまで結構ね、あのまんべんなくいい、うん、あの年齢構成で戦えたんじゃないのかなと、はい、あとまあ打線はね本当に外国人頼りじゃなくてもね、うん、しっかり得点取れたし、はい、まあ、やっぱり山川の加入で一発が増えたのは、まあ、これはやっぱ圧倒的に大きかったね、はい、近藤山川のね、うん、この主力の頑張りっていうのはね、うん、ギータがいなくてもこの強さだからね、そうです、やっぱギータいたら8月中に絶対優勝してたかもしれないですね、うん、うん、まあということでね、はい、リーグ優勝はソフトバンクホークスということでおめでとうございます、おめでとうございます、ね、まあ、ここからねクライマックスシリーズ、まあ、どこが出てくるのか分かんないけどね、またね、はい、どういう戦いになるのか佐々木チャンネルで引き続きお楽しみください、はい。